どうも、山田邦子です。こんにちは、夜見てる人はこんばんは、朝の人はおはようございます。山田邦子です、芸能界にも素敵な先輩いっぱいいらっしゃいましてね、皆さん大好きなんですけど、私もいよいよでも大先輩たちに会ったその年齢より、私の方も年齢重ねてきたなと思いますねえ、61ですよ、もうね。61っつったらすごいですよね。で、加賀まりこさんがね、ちょっとこの間あのあたりちょっとネットニュース見たんですけど、また映画をやられていましてね、立派ですよね。現役で加賀まりこさん大好きで、あの山勝の頃なんかはキャギャよ、キャギャ、キャギャマリコライト当ててとか言って、あのそんなこと絶対に加賀さん言わないんですけど、加賀マリコさんのモノマネをさせていただいてたんですね。それで加賀さんとはレギュラー番組も一緒に、トーク番組なんかもあのさせていただいたりして、プライベートでごちそうになったりとか、あちこち連れて行っていただいたりとか、仲良くさせていただいたんです。加賀さん元気ですか？加賀さんが50代ぐらいの時、よく仲良しでした。で、加賀さんは55歳ぐらいでも、あのその頃ホットパンツって言い方でしたけど、まあ、短パンですかね、あの短いパンツ、ショートパンツを履いて、お下げ髪にしてサイクリングなどを軽井沢でしていただいたりしても、超可愛かったです。55とは思えなかったですね。32、3歳に見えましたね。まあ女優さんというのは化け物だっていうことも、まあ加賀さんで特に可愛かったって言ったら怒られるよ。過去形ですね。可愛いです。すごい若い時からデビューされて、その写真をこう紐解いていくと、まあ被写体としても完璧、小悪魔みたいな目が大きいのに、キュッとこう上がってて、まあちっちゃくって可愛くって、まあモテモテな人生でしょう。で、この度ね、加賀さんがこうニュースになってたら、あのもう本当ね、年齢ってカッコで出るじゃないですか。ああいうのっているのかなが分かんないけど、で自分と比べたりして、あ女優さんすごいなってこう思ったりするのかな。77って書いてありましたね。はあ、加賀さん77歳なのかと思って、でもう元気で綺麗でね、家もそんな遠くないんですよ。でまあまあ お近くなのでということで、加賀さんね、お酒召し上がらない、お酒飲まないので便利便利って言っちゃダメなんですけど、大きい車でも「あ送ってってあげるわよ」とかって、「迎えに行ってあげる」みたいな感じで、そんなこともありまして、仲良しさせていただいたんですけど、麻雀強いですかっこいいのよね、お酒飲まないのにね。でね、打ち方も男、本当にかっこよくて強い、麻雀が。で麻雀大会も一緒に出たことありますけど、それですらもう3年以上前かな。だから、あお元気なんだって今回ね嬉しかったんですけど、朝岡瑠璃子さんとか、朝岡さんもかっこいいな。朝岡さんも80超えてんだよね。なんていうんですかね、こう美女なんですよ。もう顔の半分以上目、少女漫画の中の人みたいな顔ですよね。加賀まりこさんとか朝岡瑠璃子先輩っていうのはね、お二人は仲がよくって男前ですね、すごくね。で、まあ、いろんな加賀さん恋愛がありまして、ほんで今はね、なんかそのニュースを見たら、お幸せ18年間ぐらいね、ずっと一緒のっていうから、あの方かなっていう感じの、かっこいい紳士、よかったですね。別に婚姻はしてなくてもね、一緒にいる人がいればね、寂しくないし生活は潤って。だけどその連れ子さんっていうんですかね、その息子さんがちょっとなんていうんですか、自閉症っていうんですかね、何かね、そういう
抱えてらして、だけどあのずっとそれと付き合ってね、あのいるんだっていうような、あのいいニュースでしたね。で、あの加賀さんがあのいろいろなあのことがあるでしょうと、それ例えば身体的なことやね、なんかとかでもなんかいろんな問題を抱えていることもあるかもわからないけど、全ては個性だと、いうふうに捉えていらっしゃる。で、あの手を差し伸べるっていうことも、まあ、愛ですけどね、それよりは街とかでもね、それからお知り合いとかでもこう会った時には微笑む、それだけでいいんだっていうようなこと、ああ染みるな、いい言葉だなと思いました。ご家族はもちろんね、もうそういろんなことを経験して到達した気持ちかもわからないけど、ふと街で会った時もね、あどうしようかなって思う時ありますよね。でパッと席を譲れるタイミングやらいろんな時ありますけど、そうじゃない時でもね、まあ無視が一番ダメですね。やっぱ加賀さんのおっしゃってるように確認する、でまあ大丈夫かなっていうようなことでね、微笑むっていうのはいい行為だなと思いますね。もちろんそこで倒れたりしたらね、手を差し伸べる大丈夫ですかっていうことありますけど、まあ一応あのそうですね、私は声かけるタイプですね。例えばあの階段で、あの新幹線から降りた時にね、自分より先輩だなと思う女性なんかが、まあ、男性でもあのねガラガラでもこうちょっと困ってらしたら、運びますかとかね、それからあのママさんですかね、乳母車を降ろす時あるじゃないですか、電車からとかね。でそういう時に手伝いましょうかとか一応声はかけますけどね。だから見てくれてる人がいる、微笑むと一緒ですよね。そういうことをやっていければ世界中仲良しになるんじゃないかなっていうことで、あ加賀さん久しぶりだなと思って嬉しかったです。花壇が好きなんですよ私。あの松潤が大好きで、花より団子見てたね、えすごい可愛かった。で、あの F4、でその松潤のお母さんの役で加賀さん出ましたよね。それあのずっと見ててかっこええと思って似合ってましたよね。大金持ちのマダムとかもすごい似合ってますよね。で俳優さんに対してもコメントがありましたよね。この度あの事務所はみんな退所するじゃないで、なくてもいいんじゃないのって、自分でできるよって、俳優さんたちねみんな悩んでたら自分プロデュース、プロデュース能力は自分でしょう。でマネージャーのせいにしたり事務所のせいにしたりじゃなくて、自分一人でも俳優はできるよっていうことをおっしゃってましたね。さすが男前の加賀さんだなっていうふうに思いました。加賀さんには加賀さんのことが大好きというお友達やブレーンがたくさんいるのよね。そこがあの尊敬してるし羨ましいな、私もそういうふうにしていきたいなって思っています。というような今日はキャギャよキャギャ、もうキャッチ当ててライト当てなさいよ絶対本人は言ってないんですよ、だけど私の加賀さんはそうだったすいません先輩すいません。さてそれじゃ今日もモノマネをして終わるんですけど、今日はですね、アイコのカブトムシの最後が高い声が裏返るところ、生涯忘れることはないでしょう。ダメだ、最初から裏返ってた、下手くそあれ変調してってどんどん高くなっていくんだよね、声出ないんだあれ。生涯忘れこんな歌じゃない、アイコごめんなさいキャギャよじゃあね、微笑む、微笑むだけでいい。